国と北朝鮮は、15日の局長級の実務、儀で、平昌オリンピックに合わせ、北朝鮮が管弦楽団の140人余りで、ナスル、スベ団を派遣することなどで、意しました。北朝鮮側は、公演で朝、半の民謡や世界の名曲を演奏する考えを示したということで、体を来賛する曲破皮、南北融和の演出を優先する狙いがある、見らます。韓国と北朝鮮は、来月、日に開幕する平昌オリンピック、合わせて北朝鮮が派遣する、芸術団に行って話し合うた、15日、軍事境界線、あるパンムンジョムで、つぼね長級の実務協を行いました。およそ9時間にわた、協議の結果、双方は、北朝が、サムジン管弦楽団の140人余りで構成する、芸術団を、やすることや、使徒の僧と、協議会場がある東部の観音で、社会を開き、北側は、公演内容について、北でよく知られた、歌や世界の名曲を演、すると説明したと述べ、具体的なプロ、だ、について協議していくと明らかにし、した。北朝鮮としては、ゴロ演奏、出ている体制を来賛する曲は避け、韓国が受け入れやい形にすることで、南北、和の演出を優先する狙いがあるとみられ、一方、サムジヨン管弦楽団。メンバーの内訳は、オーストラが80、歌や踊りを担当するのが60人だとい、ことです。楽団に関する詳しい説明や、キム・ジョンウン朝鮮労働党委員長、キモ、リで結成された女性音楽グループ、モラ、